北海道の駒大苫小牧高校出身で、今シーズンから大リーグのヤンキースに移籍した田中将大投手の功績をたたえ、マー君グッズの展示スペースが今日苫小牧市内にオープンしました。展示スペースは田中投手のヤンキース移籍と9年ぶりとなる駒大苫小牧高校の選抜出場をきっかけに苫小牧市内のビルに設置されました。会場の中には田中投手の駒大苫小牧高校時代の写真パネルおよそ30枚をはじめ、当時のサインボールなど100点を超えるお宝が並べられています。高田監督がその04、05、06年のですね、優勝準優勝した時のですね、思いを思い出していただいて、まあ駒沢ファンになってもらえればありがたいかなと思ってます。はい。マー君グッズの展示スペースは選抜が終了する4月1日頃まで設置される予定です。